はい、皆さんこんにちは、マークティーです。今日もご覧いただきありがとうございます。今日はですね、ちょっと車のパーツとはちょっと違うんですが、僕が最近非常に悩んでることを解決してくれるんじゃないかという商品です。よろしかったらご覧ください。どうぞ。はい、今日は何かと言いますと、こちらね、防犯カメラ。防犯カメラって言っても、ここのガレージでね、例えば誰かが盗んでいくとか、そういう話じゃないんです。盗むのは自分自身ということで、よくねなくなるんですよ最近。どこに置いたっけなあれっていうことがあって、まあ、見つける時間もかかるし、で見つかればまだいいんですけど、未だに見つかってないものがねちょっとあって、ほんとこんな狭いガレージでどこに一体片付けたのかなとかね、どこに行っちゃったんだろうって本当思うんですね。あと作業してても、あれどこ置いた、これどこ置いたって、またねそこで作業が止まって、いやー探す時間が1日こう8時間例えば DIY やってて、何分、もしかしたら合計したら1時間ぐらい探してんじゃねえのっていう時もあるんですよね。なのでちょっとこちらでね、カメラをつけることによって自分の作業を監視しようということでございます。実は以前クラッチ交換なんかした時にね、まあ、2ヶ月間撮影を日々週末ちょこちょこやってって、やっぱりあれってどこに置いたっていうことがちょっと時々あったりとか、あと作業しててコロコロってなんかボルトが転がっていっちゃった時に、あれどこ行ったって探すんですけど、その際に助かったのがこのカメラだったんですよね。カメラでずっと撮影しながら自分の作業を見ながらやってたんで、あれ今どこ行っちゃったって言った時、 GoPro でねこう戻ったりとかして、あこっちに転がってて、あったあったって助かったことがあって、あカメラ便利だななんていうことでその時思ったんですけど、それからですねちょっとまた作業用ライトが見つからないとか、あとはこの間 FGO ファクトリーさんのどこから買ってきたこうタオルですか、拭き取りタオル、あれがですね拭いて乾燥させてここに置いといたんですよ。置いといて1週間後に、あ乾いた乾いたって思ってどこかにね片付けたんです。そっからもう見つかんない、どこ片付けたっていうことがねずっと不思議でしょうがないです。もしかして車の上に乗っけて走ってっちゃったのかななんて思って近所も探したんですけど、当然なくてですね、いや多分車の上に僕は物を乗せないので、このガレージのどこかにいるはずなんですけど、未だに見つかってません。ということでこちら解決できるかどうかちょっと見ていきたいと思います。まずこんな感じで、値段もね安い3000何ぼ、ピンキリなんで、もしこういうのがね有効であればもっと高いの買ってもいいんですけど、とりあえず安いの買いました。なんかこんなものがついてます。こんな感じ、これが E-27 で、ガレージのライトはミニソケットしかないので変換を買いました。こんな感じで、これをちょっとつけて、これがねなんか追従するって書いてあるんですよ。本当かな、ちょっと安いんでね心配ですけど、やってみます。さてさて、お、まさかまさかのまさか、マジっすか。このソケット類たちをもっと買ってくりゃいいな。ちょっと暗いから買ってくるか。買ってきました。車を照らすよと、あとこれでこいつが、よし、まずはこいつで設定してしまおう。上だと作業大変だからね。で SD カードをまず入れる。 SD カードさんはどこですか。ここか、これで入れて、これを押すのか。
アプリを。ネットワークを設定してください。ネットワークを設定。Bluetooth をオンにします。Wi-Fi のパスワードを入れます。Wi-Fi 設定中です。しばらくお待ちください。今こんな感じでネットワーキング中ですね。Wi-Fi 接続が完了しました。お、映った。もうかなり綺麗に映るぞこれ。すごい綺麗に映ってる。面白い。はい、という感じでいろいろ試してみました。この iPhone のアプリでこういつも見られるというのがすごくいいですよね。でいろいろ追従機能とか試してみたんですけど、動作の追従が低中高ってあって、まあ高の方はネズミのマークあるんですけど、ネズミが走り回るのを取れるほど早くは追従してこないなというのがいまいちなところですね。全体の部屋をこう見渡すときにちょっと広角さがいまいちかなっていうところが一つですね。もう気持ち広角が欲しかったかな。でも十分なのかな、この距離だったらな、近いからか、まあこんなもんなのかなっていうところ。あとね、斜め横あたりの追従は強、まあ割とこんな感じでついてくるんですよ。でもこの画像がこの下に、カメラがこう下も向くんですけど、当然下、真下の方まではついてこないんですよね。で真下に今度向けておくと、そこで人が真下で真上から映っても今度横に追従してこない。まあそこがいまいちだったかな。まあ安いからまあしょうがないんですけど、まあ、これで産業についてこれるかどうか微妙なところではあるんですけど、割とこんな感じで車の周り動いてもついてきました。あとこの記録が今 SD カード 128GB まで入るやつを買ったんですけど、128でどのくらい取れるか分かんないんですけど、僕の場合はこのガレージの防犯というよりも自分への防犯なので、これここにねこう吊る下げ型で、これ別電源じゃないので電源切れば当然カメラも落ちてしまいます。ですので本当ここの作業の時だけ録画するという形なので、自分の本来の目的にはいいかなと思いますが、防犯用だったらちゃんとね別電源のところにつなげておくという必要性がありますよね。別電源で上からってなかなかね難しいので、そうですよね、別電源でずっといつもオンにしておくためには置き型のタイプの方がいいのかな、アパートなんかだとね。ちょっとこの1台では用を足さないかもしれないので、本当ねあれどこ行ったっていう時に参考になるのかどうか、これで見てみてですね、役に立てばいいなと思います。値段が3500円ぐらいでしたが、割引があって1200円、さらにポイント使ってタダだったんですけど、1200円引きで2000円5600円ぐらいだったので、その割には十分機能してるかなっていう気がします。あとネットワークのセキュリティもどのぐらいしてるのか、ちょっとこれから確認していかないといけないんですが、ログインアカウントは Apple とか Google とかそういったアカウントを使える設定になっていたので、その辺は安全かなと思います。よくねあのセキュリティカメラを Wi-Fi で飛ばして、その Wi-Fi の接続なのか設定なのか分かんないんですけど、外から世界中にばらまいてるネットワークもありますけど、これは一応アカウント的には取れてるし、あと Wi-Fi も自分の自宅なので、まあ、ここの Wi-Fi がジャックされない限りは大丈夫かなっていう気がします。で機能的にはいろいろあって、まずサイレンモードですね。これがこう警告音、例えば留守宅で何かあった時にこの自動で警告音を鳴らしているっていう人を検知してね、あとはここから喋ったりとか、あとは逆にこっちから会話もできるという状態になってるので、例えばちっちゃいお子さんの監視とか、まあそういった時には使えるのかなと思います。
あと外のネットワークで今 5G で見ましたけど、外あるって言ってね、 5G で見ましたけど別に普通につながるので、まあネットワークがしっかりちゃんとセキュリティ取れていることが前提ですが、外でもこういったアクセスして見ることができるという感じです。まあそんなわけでですね、これでしばらく使ってみて、もしもう少し高度なものが欲しかったらもうちょい高いの買ってみようかなと思いますけど、とりあえずこれで、十分役に立ってるかなと思います。だんだんなんか学習してるのか不思議なんだよね。どう学習してるのかよくわかんないんだけど、だんだん自分にくっついてくる量が増えてきてる気がします。あと誰もいなくなった時にこの辺を勝手に写すんですよね。これがよくわかんないな、どういうものか。ということで皆さんも自分が犯人だったという場合がほとんどだと思いますので、物がなくなった時に見つけられるためにこういったカメラを設置するというアイデアはどうでしょうかなということで、それではご覧いただきありがとうございました。それではまた、バイバイ。